皇合時代、伊勢犬等衣装を着用する、道子伊勢犬、からごろも、も第十回、竹市雅子杯振袖、止め袖、花嫁着付け技術選手権エキジビッションにて十二単、または十二一へは、平安時代後期に成立した、久下女子の清掃。十二単という名称は、文献上に応募装もから犬等と呼ばれていた装束の構成の、 俗称である。伊勢ヌ等衣装とも呼ばれる。伊ラゴ唐衣、モという名称は、この装束が、袴、丹、伊勢犬、内犬、表ゴ唐衣、モから構成されていることに由来している。伊勢ヌ等衣装を十二丹と呼ぶ風潮は、平家物語の遺本、原平清水記の中に、弥生の末のことなれば、藤が、 サネの十二単のお衣を召されとある言葉の意味を世間では取り違えられて広まったものと見られている。いつえぎぬ等衣装を宮中では十二単とは呼ばないからである。また、昔は、内着の枚数を単で表し、二枚重ねると二単、七枚重ねると七単というような語彙もあった。この記述では一重を着て、言葉のまま上に十二枚の内着を重ね着した。 重ね打ち着姿で、平徳子は受水したという意味になる。しかし、元来の意味とは違っても、逸えぎぬ、からごも、もう十二単と呼ぶ俗称は、一般的に使用されている。十二単は二十キログラムほどあり、四季に応じた名称の重ねを用いた。また、宮中では、女性の側帯に当たる装束として、物具装束が平安後期まで存在したが、 女性が抗議の場に出るのを嫌う風潮もあって着用される機会が減り捨られた。また一説として平安時代の平均気温は現在の平均気温より摂氏一度低くこの頃の京都は非常に寒かったため防寒着として着ていたとされる。しかし歴史機工学の研究によると薬杉の年輪の炭素同位体比の分析や平安改新の痕跡から 平安時代は温暖な時期であったことが示されており、傍観技術はこれに矛盾する。また、少なくとも、現代においては、仙台の気温は、鹿児島の気温と比べて、摂氏5度摂氏7度程度低く、比較事例として適切とは言えない。十二単の構成は、上着から次の通り。日本の朝廷の伝統的な装束では、 内着と呼ばれる複数の衣を重ねることが基本で、その色の組み合わせ、あるいは合わせの衣服の表地と裏地の色の組み合わせを、重ねと呼ぶ。重ねは袖口、裾などに衣が少しずつ除き、十二単の着こなしの工夫が多くなされたところでもある。映画物語等には、当時の女房が工夫を凝らした様が衝術されている。ある女房は重ねに凝り、 通常よりも多く20枚以上の衣を重ねたが、衣の重さのために歩けなくなったとある。このように、平安時代は、内木の枚数に、定めがなかったが、室町時代には5枚となり、それ以後、逸江絹と呼ばれ、女房装束に定着されるようになった。このような重ね重ねの取り合わせを、重ね重ねの色目というが、色目については主に季節感を取り入れた組み合わせに、 なっている瞬間秋冬、または植物や色単体のグラデーションにより帯び正しい数の種類があり、着用の季節や行事が厳密に定められていた。これらの季節感などを無視した取り合わせを用いることはマナー違反、センスがないとみなされ、当時の女性が工夫を凝らして装ったことが、当時の物語や日記などに垣間見ることができる。 重ねの色目には、裏と表の取り合わせで、固有の呼び名があり、古典で、しばしば言及される代表的な重ねとして、服物祭の青に美、春の勾配、桜などがある。重ねも同様で、色の重ね方に、決まりがあり、重ねる、色の数やグラデーションの具合でそれぞれに、固有の呼び名があった。ただし、重ねと重ねには、同じ名称のものもあるため、 古典研究の際の混乱のもとにもなっている。マンサス佐助総多場賞一貫、も、カラギヌ、コキハリバカマ、これを、女房の、相続というなり、原平清水危険霊門院兵徳死受水の段、高田静雄、服装の歴史2005年中高文庫 ISBN、4から12から20万4611から4。 やしろくにはる、早川三郎井上茂雄編国史大辞典写しへ及び、年表1908年、吉川博文館派列層十二単相束着用の、ことから、も、からごろも、表ぎ、内ぎぬ、いつえぎぬ、単を重ねて、内きたる様を言うもの ABC 高ゆき。重なり志向の日本文化。言語文化学会。 2019年11月3日閲覧。12単に、ヒレ、訓退、奉還を追加、奈良時代の漢字を残す。CGS 日本の歴史4から3、山和へと、スーパーマリオブラザーズ平安文化と現代のつながり、吉野正俊。市。4から10世紀における気候変動と人間活動。 地学雑誌118、1221から1236、https://doi.org/.10.5026/.jgeography.118.1221。鹿児島における平均的な気候。weatherspark.com。2020年1月18日閲覧。 仙台における平均的な気候。weatherspark.com2020 年1月28日閲覧。長崎森テルラは、内木の上下に重ねることを、重ねと言い、合わせの表地と裏地の色の取り合わせによって透けて、見える具合を、重ねと使い分けている。ありがとうございます。